どうもさっさんです。今回の動画はですね、歯並びについて、まあ、歯並びについてというか歯列矯正についてですね、実は僕 YouTube 始めたての頃めちゃめちゃね歯並び悪かったんですよ。まあ、今もね歯並びいいとは言えないんですけど、歯列矯正の途中なので、始める前よりはだいぶマシになってきたという感じですね。ちなみに今どんな感じかというと、はい、こんな感じですね。わかりますかね。今これが歯列矯正の、まあ、途中っていう感じでございます。前はねもう本当にいかにもガチャバっていう感じで意味わからん歯並びだったんですよ。それがねもうだいぶ、改善してきてるっていう感じですね。はい。でその歯列矯正といえば、歯にこうワイヤーをつけて行う方法と、あとですねご飯を食べる以外は常にマウスピースを取り付けて行う、マウスピース矯正っていう、方法があると思うんですけども、僕はですねマウスピース矯正の方をしています。おそらくちゃんと歯並びね、綺麗にしたいと思うのであればワイヤー矯正の方が、いいとは思うんですけど、なんで僕がね、マウスピース矯正選んだのかというと、ワイヤーだとねこう口を開いた時に、どうしても見えてしまうんで、それが嫌なんですよね。YouTube やってるっていうのもあるし、あとは歯の裏側にワイヤーをつけて、表からはね見えないように行う、矯正方法っていうのもあるんですけども、なんかその場合は人によってね滑舌がすごい悪くなるっていう、ことを聞いたので、まあ、これもねちょっと YouTube に影響が出そうだなということで、必要な時にねすぐ取り外すことができる、マウスピースを選んだという、感じでございます。でねこれ知らない人結構多いと思うんですけど、マウスピース矯正って一口に言っても実はね、結構いろんな種類があったんですよ。僕もねそれを知らなくて、まあ、知らないというか、厳密に言うと知ってはいたんですけども、まあ、あんまり大差ないだろうとか、思ってたんですよ。別に効き目とか料金あんま変わんないだろうというふうに、思っていて、最初はですねネットで見つけた、近所の歯医者さんですね。僕は今青森県青森市に住んでるんですけども、その青森市の歯医者さんに行ってアクアシステムという種類のマウスピースをね、約2年弱ぐらい、やりました。でそのアクアシステムによってある程度ねこう歯並び改善してきてはいたんですけど、続けていくうちにいろいろ気になることっていうのも出てきまして、どうしようかなっていうふうに、思ってたタイミングでですね、同じくマウスピース矯正をやってるオーマイティースさんっていう会社から連絡をいただいて、よかったらうちのマウスピース矯正やってみませんかっていうお話をいただいたんですよ。もちろんその段階でね僕がアクアシステムやってるっていうのは知らずにお声掛けしてくれたんですけども、ちょっと話をしてみたら今やってるマウスピース矯正からの乗り換えも可能っていうことだったので、僕はそっちに乗り換えることにしたんですよ。で現在そのオーマイティースやってるんですけども、その全体のプログラムの半分を過ぎたあたりっていう感じですね。で結構珍しいと思うんですよ、マウスピース矯正2種類やるっていう人は。ということで今回はですね、なんで僕が元々やっていたアクアシステムからオーマイティースに乗り換えたのかとか、そしてそれぞれどんな違いがあるのか、あとはメリットデメリットについてもね、話していきたいと思いますので、現在歯列矯正検討している方はですね、ぜひ最後まで見ていただけたら嬉しいです。はい、ということで早速やっていきたいんですが、事前にねいくつか誤解のないようにお伝えしておきたいんですけども、今回オーマイティースさんの歯列矯正っていうのは僕は無料で、体験させていただいております。ただオーマイティースさんからお金をもらってね、この動画で紹介してるとかではないし、もちろんね感想についても自由に話していくことなので、僕がね感じたメリットデメリットとか、全てね忖度なくお伝えしていきたいなと思っております。で結果から言ってしまうと、僕の場合はアクアシステムじゃなくてオーマイティースに乗り換えてねめっちゃ良かったなっていう風に思ってるんですよ。これマジでいいじゃんっていう風に思ってるんですけども、じゃあ全ての面においてアクアシステムよりオーマイティースの方が優れてるかというと、まあそうでもなくてですね、やっぱりメリットとデメリットそれぞれあるので、まあ、後ほどね、詳しくお話ししていきたいなと思います。じゃあまずはですね、その矯正に使うマウスピース、どんなものなのかっていうのをね、ちょっとお見せしたいんですけども、はい、こちらがですねもともとやっていた、アクアシステムっていう方の、マウスピースになります。こっちが上の歯用で、まあ、こっちが下の歯用っていう感じですね。でこれねオーマイティースに乗り換えるまでの期間かなり長い間ね、この一つのマウスピース使ってたっていうのもあるし、使わなくなってから、かなり時間経ってるのでちょっと黄ばんでね汚いんですけども、まあ、その点ねちょっとご了承いただけたらなと思います。で続いてオーマイティースなんですけども、オーマイティースはですねこういった箱に入って、これ一気にね、複数個届くんですよ。これはですね僕がオーマイティースやり始めて2つ目の箱なんですけども、これ見えますかね、ステップ13のマウスピースから、24のマウスピースまで、まあ、入ってきてるっていう感じなんですよね。ちょっと、出してお見せしたいんですが、僕が現在ステップ18をやってるので次の19番ちょっと出してお見せしたいと思います。
オーマイティースは、まあ、こんな感じなんですよ。わかりますかね、アクアシステムとちょっと並べるとわかりやすいんですけど、ちょっと色の違いっていうのはあるんですが、これ、厚さ全然違うのわかりますこれ、オーマイティースはねめちゃくちゃ薄いんですよ。ちょっとカメラだと伝わりにくいかもしれないんですけど、本当にね、肉眼で見るともう全然違います。で、マウスピースこれね1日だいたい目安として20時間ぐらいは、つけ続けるという感じですね。本当にご飯食べる時だけ外して、ご飯終わったら歯を磨いてまたマウスピースをつけると。でマウスピースをつけてる間は、基本的に水とか、炭酸水しか、飲むことはできないです。例えばコーヒー、ジュース、お茶とかね、そういうのを飲んじゃうと、まあ、マウスピースに色がついたりとか、あとは、ジュースとかだとね虫歯の原因になってしまうので、そういうのが飲みたいのであればまた外してね、飲んで、歯を磨いてつけるとか、まあ、そういった感じになるので、好きな時に自分で取り外せるっていうのはワイヤーにはないメリットだと思うんですけど、まあ、やってみてね結構めんどくさいなっていう感じは、ありますね。はい、続いてマウスピース交換時期についての話なんですけども、このアクアシステムは同じものを1ヶ月間使ってまた次のやつ1ヶ月使うっていう感じでね1ヶ月ごとの交換になるんですけども、オーマイティースの場合はこれ1週間ごとの交換になってます。これもね結構大きな違いで、というのもねアクアシステムの場合は、オーマイティースが1週間に1回やる分を、1ヶ月に1回なので、一気にねもう4回分の動きをね、1回で行うわけなんですよ。なので単純にねこれ新しいマウスピースになった時めっちゃ歯が痛いんですよね。痛えなって思いながらこうつけるし、しかもね、最初こう動かす幅が大きすぎてなかなかねちゃんとはまんないんですよね、交換したての時は。最初の、まあ、3日4日ぐらいはこうつけてはいるんですけども、ちゃんとはまりきらなくてこう歯からねちょっと浮いた状態っていうのが、続きます。でね、だいたい1週間もすれば完全に、馴染んでね違和感なくつけれるようにはなるんですけども、オーマイティースの場合はですね、週に1回なので1回に動かす量っていうのがあんまり大きくないんですよ。なので、交換した時も、まあ、そんなに痛くないです。全く痛くないっていうわけではないと思うんですけど、まあ、そんなに痛くないし、そういった面ではねかなりストレス、軽減されてるんじゃないかなと思いますね。あと喋りにくさについて、これアクアシステム分厚いのでつけた時にね結構喋りにくくなるんですよ。最初ね歯医者さんに行った時に、話しにくくなりますかって言ったら、まあ、慣れるとそうでもないですよ、普通に喋れますっていう風に言われたんですけど、僕の場合はですね慣れてからもやっぱり不自由で、まあ、元々滑舌良くないからっていうのもあるとは思うんですけど、このつけてない時を、10とするなら、このねアクアシステムつけた時は慣れてからでも、なんか5ぐらいになっちゃう感じ、半分ぐらいのね、話しやすさになっちゃうっていう、イメージなんですよね。でそれに対して、こっちのねオーマイティースは薄いので、まあ、大体ね僕の感覚としては 7.5 から8みたいな、まあ、通常よりも2割強ぐらいは喋りにくくはなるんですけども、まあ、全然ね人とコミュニケーションを取る上でそんなに不自由っていうのは感じないですね。でこれはねステップ19って僕が今使ってる次のやつなんですけども、僕がね今使ってる本当にね動画撮るときとかご飯食べるとき以外つけてるやつをですね今つけてみて喋ってみたいと思います。でつけ方非常に簡単で、こうやってね、はい、もうこれだけで上の歯つきました。はい、下の歯もね、これで取り付け完了ですね。どうでしょうか、さっきと比べるとですね、まあ、ちょっと違和感あるんじゃないかなと思うんですけど、今マウスピースつけましたとかって言われないと、まあ、あんまり気づかないかも。もしかしたらなんか口に入ってるとかなんか食べてるとか言われる可能性あるかもしれないんですけど、まあ、そこまでですね、めちゃくちゃ影響あるかというとそうでもないような、気はしますね。あとマウスピースつけた時の見た目について、どうでしょうか、今ですね照明つけてるのでちょっとね反射してなんかつけてるなっていうのがわかるかもしれないんですけど、まあ、普通にですねこうやって喋ってる感じだとあんまりねわかんないかもしれないですね。僕はですね動画撮る時とかは基本マウスピース撮るんですけど、今まで何回かね、つけたまま動画撮った時もあったんですよ。ただコメントで、なんかつけてますかとかそういう風に言われたことっていうのは今まで一回もないですね。はい、ということでマウスピース外してみました。ないとねやっぱりこんな感じなので、まあ、喋る方も、聞く方もねない方がいいと思うんですけど、まあ、そこまでね、めちゃくちゃ大きな違いっていうのはないので、例えばねこう人と話すような仕事をしてるとかっていう人でも、まあ、個人的には大丈夫なんじゃないかなと思いました。はい、
まあ、人によってはねアクアシステムでも大丈夫っていう人いるみたいなので、まあ、個人差もあるとは思うんですけども、まあ、その点もですね一応参考にしていただけたらなと思います。でね、アクアシステムからオーマイティースに乗り換えるにあたって、一回ね、ズームでオーマイティースさんのお話聞いたんですよ。でね、僕の乗り換えの決め手になったのは、やっぱりね、こう痛みは軽減されると思いますっていうことですね。さっきも言った通り、アクアシステムはマウスピース変わった時めちゃくちゃ痛いんで、これがね、本当にストレスなんですよ。もう新しいのになって3日目ぐらいは、うわ、マウスピースつけたくねえわって思いながら生活することになるんで、この辺のストレスが軽減されるっていうのは本当にね、大きいんじゃないかなと思いました。はい、そして次に皆さん気になる料金についてなんですけども、基本的に歯列矯正っていうのは保険適用外なのでかなり、ね、高額になってきます。で、アクアシステムはですね、僕が通ってた青森市の歯医者さんでの話なので、例えば別な県別な市にある歯医者さん、同じくアクアシステム取り扱ってるところであっても全然料金違うっていうこともあると思うんで、まあ、その点はですね、ちょっとご了承いただけたらなと思います。じゃあまずね、アクアシステムからなんですけども、最初契約の段階で、ちょっと細かい数字までは覚えてないんですけど80数万円ぐらい払いました。はい、結構高額ですよね。で、さらにこれで終わりではなくてですね、その歯医者さんに毎月2回、通院が必要なんですけども、その2回の合計金額がだいたい3万円から、4万円かかります。で、今回はその間を取ってね、1ヶ月3万5千円で計算すると、僕は約2年ぐらい通ったので、164万円かかったということになります。はい、続いてオーマイティースさんなんですけども、こちらはねプランが2つあるんですよ。ベーシックプランっていうね、前歯の部分矯正専用の、ベーシックプランっていうのと、あとはですね、奥歯からこう全体を治療するプロプランっていうね、まあ、その2種類あるんですよ。で、ベーシックの方は、33万円になります。はい、そしてプロプランの方は、66万円です。これはですね、もう固定の金額になっているので、まあ、例えばね、途中で、ね、使ってるマウスピースぶっ壊して、また新しいの作ってもらうとか、なんかそういうね、特殊な事情がなければ、最初から最後までその33万円もしくは、66万円しか、かかりません。これ始める前に最初から最後までいくらかかるのかっていうの分かるのはね、本当に安心感あるんじゃないかなと思います。ちなみに僕の場合はですね、奥歯から、全体的に直す必要があったので、今回はプロプランの方を受けてるっていう感じですね。で、一応ネットでマウスピース矯正の相場っていうのを調べてみたんですけども、10万円から100万円っていう風になってて、まあ、かなりまちまちなんですよね。多分その歯医者さんごとにこう保険適用外のものなので料金の設定が全然違ったりとか、あとはその人のね歯並びの状態にもよると思うので、まあ、全然違ってくるとは思うんですけども、オーマイティースの場合はね、まあ、どっちかしかないので、まあ、かなり安心感高いんじゃないかなとは思います。はい、続いて通院回数と、どのようにマウスピースを作るのかっていう話をしていきたいんですけども、さっきね、アクアシステムは月2回、ね、通院が必要っていう話をしたじゃないですか。で、なんで2回必要があるかというと、まずですね、1回目にこう歯のね型を取るんですよ。こう口の中になんか粘土っていうかスライムみたいな、やつを入れてですね、こう噛んで、しばらく放置するとそれが固まってですね、歯型が完成するんですよ。で、その歯型を元に新しいマウスピースを作るんですけど、完成までに大体2週間ぐらいかかるんですね。で、2週間後に、歯医者さんに行った時にそのマウスピースを受け取るのと一緒に、研磨っていう作業をします。ワイヤー矯正の場合は歯を動かすのに必要なスペースを作るためにこう抜歯をしたりするんですけど、マウスピースっていうのは、まあ、多分基本抜歯っていうのはないと思うんですよ。その代わりこう歯を削ってですね、動かすためのスペースを作ります。それをですね、毎月やるので、まあ、そのためにね、2回通院の必要があるっていう感じですね。で、次にオーマイティースの場合なんですけども、こっちはね、月に何回行くとか、そういうのではそもそもなくてですね、もう一番最初の歯列矯正考えてますっていう相談で行くのも含めて、終わるまでの間で1回から3回しかね、行く必要ないんですよ。全然行く頻度がないので、これはね、もう忙しい方は本当にありがたいんじゃないかなと思いますね。ちなみにその1回から3回の内訳なんですけども、最初の1回相談の時ですね、この時に、最新のね機械を使ってこう歯のね 3D スキャンを取るんですよ。で、 3D データになって今こういう状態ですよとかっていうのも見せてもらえて、で、それをもとにですね、オーマイティースさんが、あなたはうちの歯列矯正適用なので、ベーシックプランで、直すことができますとか、プロプランで直すことができますとか、
まあ、後日そういう判定結果が送られてくるんですよね。でその結果を聞いて申し込むのであればそこからマウスピースが作られて、まあ、自宅にですねさっきお見せしたこの箱が届いてマウスピースを取り付けてね矯正を始めるということになります。1回しか行かなくていい方はですねもう最初の1回だけでいいんですよ。あとは基本的に全部ね LINE のやり取りで、次のステップ進むとかそういったねアドバイスをもらうことになります。ただ僕の場合はですね動かすスペースが必要だったので、2回目店舗に行って、研磨作業というのを、行ってもらいました。それとプロプランの場合はですねこう歯にアタッチメントを取り付ける必要があるんですよ。これ見えますかね、僕今歯にアタッチメントつけてるんですよね。ちょっとちっちゃくてね見えないと思うんですけど、歯と全く同じ色のなんかセラミックみたいなこう四角いねアタッチメントみたいなのを取り付けて、歯を動かしやすくするっていう感じですね。マウスピース本体もよく見ると分かるんですけども、こんな感じでアタッチメントがこうはまるねくぼみみたいな出っ張りみたいなやつが、あるんですよ。これがねプロプラン用の、マウスピースになります。ということでそのためにね、2回目行ってきたんですけども、僕の場合はね最後3回目も行く必要があって、というのも ねこのアタッチメント歯列矯正終わってから自分で外すことできないんですよ。これ全然ねガチガチにこう歯にくっついてて取れないらしいんですよ。まあ、場合によってはねもしかしたら取れる人もいるかもしれないんですけど、僕はですね全然取れる気配が、なくてですね歯列矯正終わったら、まあ、アタッチメント外してもらうためにこう店舗に行く必要があるという感じですね。なので、プロプランを実際にやっていて研磨も必要な僕でも、3回しかね行く必要がないということになります。はいはい。それとですねオーマイティースは1回目店舗に行った時にこう最新の機械を使って 3D スキャンを取るって言ったんですけど、そのデータをもとに、何週間かかってどのぐらい綺麗になりますっていうのがもう一番最初やる前の段階で、分かるんですよ。これが結構すごくて、まあ、それもねシミュレーション完成したら LINE で送られてくるんですけど、それが、こちらでございます。今左下にステップ0ってあるんですけど、これがねオーマイティース初めて行った時の、一番最初の状態ですね。もうねアクアシステムで元々の状態からはある程度改善してはいたんですけど、こんな感じだったんですよ。ちなみにですねこれ回転して横から見るとどうなってるとか、分かるんですよね。この辺がね結構隙間が空いてたりとか、こう前歯が下と上がなんていうかこう当たっていてちゃんとね噛み合ってないような状態でご飯とか食べにくかったんですよね。特になんか肉とか、そういうのが非常に食べにくい、状態でした。でこの状態から30周でどのぐらい変わるのかっていうのを、やってみたいと思います。いきます。はい、こんな感じですね。一応これが完成形で、この辺結構隙間が空いてたんですけども、だいぶ狭くなったというか、てかねこれ、噛み合ってない状態のデータなんですよ、完成データも。ただちゃんと噛み合うらしいので、この隙間がねこうカポッとちゃんとはまるみたいです。あと言うの忘れたんですけど、この金のやつが、アタッチメントですね。今僕の歯には、金色ではなくてね歯と同色にはなるんですけども、こういうアタッチメントが、取り付けられてるっていう感じですね。で今見たく正面から見るとちょっと分かりにくかったと思うんですけど、例えば上の歯だけをね、こうやって下から見てもらうと結構分かりやすくて、はい、こんな感じでねこうかなり動いていって最後にこう前の方にねこうニュッと照り出して、綺麗に並ぶみたいな感じなんですよね。もともとはこの状態、それがステップ30だと綺麗なアーチ状になってますよね。下の歯についても一番最初は、こんな感じでした。これが、はい、この辺とかすごい回転してるんですよ。もう一回やりますけど、こうすごいね回転してねじれとかも解消されて綺麗に並ぶっていう、状態になります。ちなみに僕はまだステップ18なので、こんな感じですね。こっから結構ね前歯が変わっていくので、まあ、完成した時にねもう一本動画撮りたいと思ってるんですけど、まあ、今よりはね結構綺麗になるんじゃないかなと思います。で最初にやってたアクアシステム、こういうシミュレーションなかったのかというと、これはね、ありませんでした。まあ、僕が行ってたね歯医者さんで例えばそういう最新の機械を導入まだしてなくて、ね、シミュレーション作れないとか、まあ、そういう可能性も、まあ、もしかしたらあるかもしれないんですけども、僕はですねそういうシミュレーションとかっていうのは、一切ね見ることできなかったし、あとね何回で終わるとかもね全く分かんなかったんですよ。2年弱ぐらいやったんですけど、結構まだまだかかる雰囲気があって、その間ね毎月、2回通院して、3万5000円とか、まあ、多い時で4万円払ったりとか、それがねいつまで続くか分かんないっていうのがね結構ねこう不安だったんですよね。それもね結構大きな、乗り換え理由になります。
ただアクアシステムにも毎月通院するメリットっていうのがあって、毎回ねちゃんと博多を取るので、その時の状態に合わせた 100% の完成度のマウスピースを作ってもらえるんですよね。オーマイティースは最初の1回のデータをもとに、マウスピースをね、全て作ることになるので、例えば途中で、シミュレーション通りに動かなかった場合にリカバリーが難しいと思うんですよ。実はですね、僕今オーマイティースステップ18の段階なんですけども、歯がね1本ずれてるんですよ。さっきのシミュレーションのやつでいくと、この歯ですね、左下の一番奥のねアタッチメントついてる歯のこのアタッチメントがなんかもうマウスピースと合ってなくてですね、今ステップ18表示してるんですけど、実際にはね、こんな位置に歯がないというか、このアタッチメントによってねじれがね解消されていくっていうものなんですけども、多分ステップ30まで行っても、こんな感じでねちゃんと綺麗に、ねじれを直したりとかは、できないんじゃないかなというふうに思ってますね。なので一応ねアクアシステムは、そういったメリットっていうのもあるし、あとは研磨についても違いがあって、アクアシステムは毎月細かく削るので見た目ではねあまり分かんないんですよ。ただオーマイティースの場合は最初の1回でステップ30まで、僕の場合はねステップ30まで一気に削ったので部分的にね今スキッパになってるんですよね。ちょっとズームにしてみると、ここの歯ちょっとピント合ってるか分かんないんですけど、ここの歯がですね今スキッパになってるんですよ。ステップ30に行く頃にはちゃんとねこの隙間が埋まってくれてるとは思うんですけども、今んとこね大丈夫かなっていう、不安もあるっていう感じですね。はいはい、続いてはですねこのマウスピース矯正実際どんな感じで進めていくのか、僕の体験談も交えながら、話していきたいんですが、まずアクアシステムはですね新しいマウスピースを受け取ったら、じゃあこれ1日20時間、つけてくださいねって言われるだけっていう感じです。もう本当にそれだけ以上っていう感じになってますね。それに対してオーマイティースはですね、このマウスピースと同時にいろいろ送られてきていて、例えば今この袋に入ってるちょっと薄く緑のやつが見えてると思うんですけど、これ中身がね、こういうね筒状のゴムみたいなやつなんですけども、マウスピースをつけてる間1日30分ぐらいはこれを噛んでくださいというふうに言われます。その30分っていうのはトータルの時間なんですけども、ご飯を食べるために外した後、取り付けたら、その後は、5分間は噛んでくださいとか、あと適当に暇な時間にこれを噛んで1日30分ぐらいは、注意をね、噛んでくださいみたいな感じになります。これ結構ね、大変っちゃ大変ですね。ご飯を1日3食食べる方はですね、ご飯直後、5分5分5分で、15分、あとはお風呂に入るときに噛むとか、そういうのでもいいと思うんですけど、割と大変かなと思います。あとですね、この注意噛むとき結構痛いかもしれないですね。特にマウスピース変えたての頃は力が加わると歯が実際に動くわけなので、そこはねちょっと痛いんじゃないかなと思います。ただねアクアシステムはなんかつけてるだけでいいよって言われるんですけど、それもそれでね本当なのかっていうのもあるんでね、なんか噛むやつとか実際あった方が絶対効き目あるだろうと思うんですけど、そういった違いがあるっていうのと、あとオーマイティースの場合は LINE でやり取りする必要があるって言ったんですけど、毎日決まった時間に、LINE が届くんですよ。昨日は何時間マウスピースつけましたかっていうね、アンケートみたいなのが来て、それに回答するんですよ。選択肢がいくつかあって、20時間以上つけましたとか、15時間以上つけましたとか、寝る時しかつけれませんでしたとか、全くつけてませんとか、そんな感じに、なっているんで、それを毎日回答する必要があります。あとですね、週に1回次のマウスピースに進む前にこう歯のね、状態の画像を自分で撮影して、スマホで撮影してね、送る必要があるんですよ。でちゃんと先生がねそれを確認してくれて、思ったほど動いてないので、あと3日間つけてくださいとか、もしくは、ちゃんと進んでるので、次のステップに進んでくださいとか、そんな感じでね、対面ではないんですけど結構サポートはねしっかりしてるなっていう風に、思いました。あとは LINE でね相談とかすることもできるんですよね。人によってはねその毎日 LINE 返すとか、1週間に1回ねこう画像を送んないとダメっていうのが面倒に感じる人もいるかもしれないんですけど、多分それによって継続できるっていう人も多いと思うので、はい、じゃあ1ヶ月これつけといてねって言われて放置されるよりはですね、そっちの方が続けやすいんじゃないかなという風に思いました。はい、あとですねもう一つ言っておきたいんですけども、僕が最初にやってたアクアシステムとか、あとねマウスピース矯正いくつかあるみたいっていう話はしたんですけども、結構ね、皆さんが住んでるお近くの歯医者さんで、マウスピース矯正取り扱ってる、ところあると思うんですが、オーマイティースに関してはですねどこにでもあるっていうわけではなくて、今ね東京と大阪だけかな、
全国どこにでも店舗があるっていうわけではないので、やりたい方はですね、まあ、東京か大阪に行く必要があります。でさっきも言った通りね、実際に店舗に行くのは1回から多くても3回ぐらいになるので、まあ、交通費合わせても、まあ、安くできるんじゃないかなとは僕は思うんですけども、まあ、一番いいのはいろんな歯医者さんに話を聞いてみて、まあ、料金いくらでできるのかとか、どのぐらいかかるのかとか、シミュレーション出してもらってどういう風になるか分かるのかとかね、そういうのをいろいろ加味してね、決めていただくのがいいんじゃないかなと思います。はい。で最後に実際僕がマウスピース矯正やってみてどうだったかっていう話をして終わりにしたいんですけども、これはね本当にやってよかったなというふうに思いました。まあ、まだね最後までできてないし、こうやり始めの時期とかはね本当に大変なこととかあったんですけども、マークアシステムの時の話ですけど、ただ歯並びが良くなるとやっぱりね人の印象っていうのも良くなるし、例えば歯を出して笑ったりとかもしやすくなると思うので、まあお金が結構かかるんでね誰でもできるってものではないかもしれないんですけども、まあ今ねやろうか迷ってるって方はですね、ぜひ一度相談だけでもね、行ってみるといいんじゃないかなと思います。オーマイキスはね相談だけだと、無料でできるんでね、興味のある方はぜひ一度ね相談行っていただけたらなと思います。ということで今回以上でございます。次回の動画でまたお会いいたしましょう。バイバイ。